難波からメールが返ってきたよ。桐生さんたちは無事に帰国できたってさ。一旦偉人町の俺の部屋で休んでてもらうみてえだ。よかったです。じゃあ桐生さんの方はひとまず安心ですね。へえ、しかし参ったな。茜さんがラニを守ろうとしてるって分かったまではいい。問題はそっからの足取りだ。ええ、パレカナが血眼になって探しているのに、どこでどうやって身を隠せているのか。そもそも茜さんたちは今も本当に無事でいるのか。ちーちゃん、動画チャンネルの方には何か反応は？いや、まだ来てないね。やっぱり年寄りは動画なんて見ねえのかな。これ見たら茜さんきっとメッセージくれると思うんですけどね。今私の方でもネットに拡散してるんです。友達に頼んだりして。ハワイに限って言えばそれなりの人に見られているはずです。それなりの人ってどのくらい見られてんだ？再生回数は5万を超えました。え、なんだよ、すげえだろそれって。上出来じゃねえか。おお、大したもんだ。えじゃあなんか裏技でも使ったのか？まあネットで AI に何回もつぶやかせたりはしてますけど、やっぱり春日さんの動画が楽しいからですよ。なあ、動画ってのは人に見られたらその分金が入ってくんだろ。そこそこ再生されたってんなら結構稼げたんじゃねえか。甘いな。そもそも収益化するのにも条件があるの。チャンネルの登録者数だったり累計の再生数だったりね。このチャンネルはその条件をまだ全然クリアしてないよ。なるほど、そう簡単なものじゃねえわけだ。ちーちゃんもその手の話ずいぶん詳しいんだな。そう、一番たちが知らなすぎなんだよ。言われちまったな。でこの先どうするよ。茜さんを探す当ては？茜さんの所在さえつかめれば大道寺の支援は受けられそうです。特別便でハワイから脱出させる許可を取りました。もちろんラニという娘も一緒に。そいつはありがてんだけどよ。俺はいまいちあんたら大道寺一派っての信用していいのかわからねえ。そのお気持ちはごもっともです。私でさえなぜ一派が茜さんを保護したいのかはっきりしませんからね。ただし、あ、ハワイ中で狙われる茜さんを安全に連れ出すのはあなた方だけでは不可能でしょう。海を越えるには我々の力が必要になる。違いますか？ああ、そいつは認めるよ。けどそれもまず茜さんを見つけないことにはな。私がパレカナから知らされた情報では、ばあさんたちが最後に確認された場所はナイトスクエアだ。ばあさんって言うんじゃねえ、茜さんだ。ナイトスクエアって言うと病たちの縄張りですよね。病とは手打ちになったってのにまたあそこに行けってのか。揉め事にならなきゃいいが、だいたいその目撃情報っていつのだ？二人が逃げ出したその日だ。もう半月ほど前になる。そんな前の情報当てになるのかな。聞く気がないなら結構だ。ただあそこは病のおかげでパレカナの目が比較的届きにくい。なるほど、病はブライスの傘下に下っていませんからね。長いことばあさんたちが見つからないというなら有望な潜伏場所だろう。もちろんまだ無事でいるならという前提でだ。どうする、春日？養護施設はもう当たったし他に当てもねえ。ねえ、ナイトスクエア行ってみようぜ。まずはこの前の堀市のおばちゃんとこ行くか。情報通だって話だってな。またあそこに行くのか。
そう言うな。前も言ったろ、現場百遍ってやつだよ。へいへい。だがさすがに今日はもうやめとくか。だな。明日に備えて今日は休もうぜ。言うまでもねえけど、俺らはもうだいぶ面が割れてる。ブライスが糸引いてる以上、ハワイにいる間は一瞬も油断できねえぞ。だな。俺らが隙見せたらきっと連中は問答無用で襲ってくる。じゃあ私たちもこれまで以上に力合わせないとね。ガンガン行くぜ。ほら、ほら。
やりたい気分だぜ。吸収が早いのよね。Go cry to your mom!
よし。俺の番だな。うそ。お前死ぬね。もらった。こんなのはどうだ。これで気が付くだろ。調子だぜ。よし、上昇上昇。さあ行きますか。私の出番ね。俺もやれるぜ。ハト、オリオン、ぶちかまっ。よし、やっちまうか。いくぜ。一緒にやる？やっ！どうも見つけないですか？任せといて。また強くなっちまった。私の出番ね。コツつかめたんじゃねえか。やんのかこの野郎。私の出番ね。警察で。ガンガン行くぜ。俺の番だな。やっ、勝負しろよ。こんな感じだね。
さあ、行きますか。私の出番ね。やっちまうか。ぶちかます。腰抜き野郎が。いつでも俺の番だな。いつでもいいぞ。行くぜ。こんなのはどうだ。俺もまだ若いね。また成長しちゃった。ハロー。I'll take you down。さっさと始めようぜ。よし。いるか。かかってそいつか。よし。行くか。やんのかい。ほら来いよ。俺もやれるぜ。ガンガン行くぜ。受けてみな。任せといて。やるか。いっぱいやりたい気分だぜ。吸収が早いのよね。
次、いい調子だぜ。もういいだろう。行くぜ。俺の気持ち受け取ってくれねえか。なんだ。仲良くやろうぜ。ありがとう。何見てんだよ。ボクライトよ。やりますか。よし。ハッカー、待て。うわ。ぶちかまった。お前、死ぬ。なんだ。一緒にやる。いくぜ。ほら、きれいだ。いつでもいいぜ。いくか。相手してあげる。私の出番ね。やるか。俺の番だな。もらった。放電準備。ガンガン行くぜ。それは俺だ。二人がかりだ。次は。まだまだ調子だぜ。やんのかこの野郎。よし。はあ。ああ。ぶちかま。うっ。うっ。よし。よし、上昇上昇。これが俺の真骨頂よ。
んだ。ちょっすまに。やりますか。よし。Do your work. I'm getting it. Do your work. ぶちかます。俺の番だな。Do your work. I'm gonna put the hurt on you. 何来ないの？行くぜ。こんなのはどうだ？Do your work. 君は俺だ。I'm getting it. ゼリア。俺もまだ若いね。また成長しちゃった。オッケー。頑張ってきやがれ。よし。一緒にやる。俺の番だな。次は
敵の敵じゃねえか。コツつかめたんじゃねえか。これが俺の真骨頂よ。いっぱいやりたい気分だぜ。吸収が早いのよね。早速ブライスの兵隊が襲ってきやがったな。バラクーダも頑丈もいいように使われてるみてえだ。なんだか私たちハワイ中を敵に回しちゃったみたいだね。 What are you looking at? What are you looking at?アロハ。Thank you. What you looking at? You can't get away from me. さあ、行きますか。よし。やっちまうか。ほら。ぶちかます。ガツンと行くぜ。調子が出てきたな。そうよ、ほな。抑えるに。戦闘準備完了。私の出番ね。覚悟。開けてみるか。開いたぜ。私の出番ね。低下すぜ。よし、かかってみな。いつでもいい。行くぜ。ほら、切れるな。ぶちかまっ。よし、俺もやれるぜ。セーフゾーン。この調子で勝っていきましょう。
よし、俺もやれるぜ。俺の番だな。もらった。こんなのはどうだ。私の出番ね。調子だぜ。センター準備完了。私の出番ね。こうねえのか。はあ、私の出番ね。二人がかりだ。よし。うわ。もらった。どぎついの行くぜ。こいつで。あっよ。ガンガン行くぜ。俺もまだ若いね。また成長しちゃった。なあ、アカネさんはラニを連れ出した後、ナイトスクエアで目撃されたんだよな。ウォン等の情報によればそうだ。アカネさんはナイトスクエアに何か用事があったのか。どうだろうな、単に通り過ぎただけってことかもしれねえし。まあそうだよな。てめえおい、ジョのストレス溜まってたね。さっさと始めようぜ。私の出番ね。止まらん。いや、俺の番だな。いや、行くか。俺もやれるぜ。せい。よし。やっちまうか。ガンガン行くぜ。また強くなっちまった。いっぱいやりたい気分だぜ。吸収が早いのよね。
Run on home to mama.私の出番ね。また成長しちゃった。こんなんじゃ茜さんたち探してるどころじゃねえぞ。たく、病の縄張りなんてお構いなしかい。しゃあねえ、やるしかねえか。しゃあねえよ。戦闘準備完了。よし、やっちまうか。そいつか。ユーフォーワーク。行くぜ。こんなのはどうだ。ガンガン行くぜ。この調子で行きましょう。調子だぜ。
コツつかめたんじゃねえか。これで終わりか。いや、まだだぜ。まだこんなヤバそうなのが残ってたのか。どうする、一旦引くか。いや、俺たちは桐生さんに後を託されてんだ。こんなとこで逃げてちゃ笑われちまうよ。とはいえ長期戦になるのもきつそうだ。一撃で決めるぞ。みんな、俺に残りの力貸してくれるか。何くっちゃべってんだ。全員ぶっ殺してやるぜ。俺たちの絆の力見せてやろうぜ。ぶっ殺してやるよ。さあ行きますか。ガンガン行くぜ。相手してあげる。かかってくぜ。みんな、おお、俺たちの絆見せてやるよ。うわっ、うわっ、せい、ぶっ飛べ。行くぜ行くぜ。せいや、調子が出てきたな。ずりゃ、出ろ。受けてみな。ご苦労だ。はい、だな。よし、上昇上昇。コツつかめたんじゃねえか。へへ、いっぱいやりたい気分だぜ。俺もまだ若いね。吸収が早いのよね。また成長しちゃった。よし、これで全部か。あんたら店前で何やってんだい。え、あ、おばちゃん。ここで何してんだ。病とはもう話したんだろう。今回はまた別件なんす。実はおばちゃんに用があって。私にゃあんたらに用はないよ。そう言わんでください。実は人を探してんです。おばちゃん知らねえかなって。半月くらい前、この二人がここいらにいたって話で。それこそ病に聞いたらいいじゃないか。病も二人を探してるんですけど、見つけらんねえみたいなんです。ふっ、悪いけど見たことないね。用が済んだんならまた騒ぎ起こす前にとっとと出てくんだね。剣もホロロだな。おばちゃんでも茜さんたちを知らねえか。こりゃ空振りかもな。まだ来たばっかりでしょ。現場百遍。いいぞ千歳、お前はデカに向いてる。じゃとりあえずもう少し聞き回ってみるが、茜さんとらにはきっとここに来てたんだ。誰か声をかけたりしてたかもしれねえ。気合い入れていこうぜ。おう、
ありがとうよ。ありがとうよ。じゃねえか。ありがとうな、カスガ。なあ。ありがとうよ。気分が乗ってきたぜ。またブライスの手下？まったくキリがねえな。何にせよ俺ら人目を引きすぎるみてえだ。これじゃもし茜さんを見つけたって動きが取れなくなるぜ。確かに足立さんの言う通りだけどよ、その前にここをどうやって切り抜けるかだろう。踊れる。人んちの庭で何やってるんじゃボケ。ありゃ病の子分だよな。ここは病の島じゃ。はよ出てかんとぶち殺す。あいつ啖呵切るのだけは声でかくていいよな。病？
出て行けっつっただろう。キリュウはどうした？まさか死んでねえだろうな。日本に戻ってもらってる。ちょっとでも負担減らしてからよ。そうか。あんた今キリュウさんのこと心配してた。お前はユーモアのセンスがあるな。Oh, come on! もしかして助けてくれるの？え、嘘。ちょっとマジか。こいつは面白くなってきたじゃねえか。親父、このクソどもの弾、わしがお望みの数だけ取っちゃいますわ。口だけだったら分かってんだろうな。おっしゃ、俺らも負けてらんねえな。行くぞ。アクイブレナ。うわあ、サメサメ。俺の島で暴れたのだ。覚悟はできてるからな。私の出番ね。俺の番だな。行くぜ。ほら、キレイだ。ガンガン行くぜ。よし、腰抜き野郎が。ズリア！助かったぜ。お前のためにやったんじゃねえよ。ミスったらごめんね。うっとうしいな。
敵に逃すと厄介だけど、味方につくと頼もしいわね。よし、覚悟。ぶちかます。ガツンと行くぜ。俺の番だな。よし、もらった。腹ごしらえていこうね。ありがとう。腰抜き野郎が。かかってきな。飽きちまったよ。調子が出てきたな。一緒にやる。楽しみ。また強くなっちまった。これが俺の真骨頂よ。Damn it!助かったぜ、ヤマイ。俺の島で勝手しやがるバカにけじめつけただけだ。てめえらとは手打ちにしたはずだ。さっさと出て行け。待ってくれ、ヤマイ。実はよ、俺はあんたにも話があるんだ。ああ。カスガ？俺らはご覧の通りブライスに目つけられててよ。バラクーダからもガンジョーからも狙われて、まあ大ピンチだ。でもアカネさんとラニオ、連中よりも早く探し出さなきゃいけねえ。そりゃ大変だ。だから一人でも多く仲間が必要なんだ。あんたが手貸してくれるとすげえ心強い。どうだい。ああ、 おい春日、こいつはついこの前まで茜さんを狙ってた側だぞ。でもブライスが茜さんを狙う理由を知って手引いた。そもそも私たちを殺そうとしてなかった。それについてはもうけじめはついてる。それに病は桐生さんを守ってくれた。殺そうと思えば多分あん時できたのに、そうはしなかった。こいつはただのチンピラなんかじゃねえ。筋の通った極道だ。お褒めいただきありがとうよ。あいにくお前らのやってることに興味はねえ。
せいぜい派手にやり合ってくれ。それでよそに隙ができりゃ、うちが美味しいところをかっさらえる。あんたがそんなケチな玉かよ。それとも、ブライスを敵に回すのが怖いのかい？ちょっと一番。だとこら！親父が誰にビビるってんじゃ！つまんねえ挑発だな。ユーモアのセンスがあるってのは撤回するよ。親父！言わせといてええんですか？てめえは黙ってろ。それに挑発に乗らねえとは言ってねえ。ああ、もうバカ。後で文句言うからな。悪い。でも病の協力はやっぱり必要なんだ。さてと、じゃあ始めるか。俺もてめえにやられっぱなしは気に食わねえからな。ああ、行くぜ！潰しに来てるみたいだな。ここで蹴りつけようぜ。押し上がれ。どうした？あ、やろうぜ。はぁ、あ、ぶちかまっ。やるのか？やるか。来やがれ。ビビってんのか。いつでもどうぞ。ガツンと行くぜ。止まらねえ。くそ、上がらねえ。
行くぜ。腹ごしらえというのよ。やりにくいぜ。楽しいな。これで終わりだ。嘘ったらごめんね。ほら来いよ。はい、ありがとよ。頑張れ。行きたい。ふん。なんとかやっか。まだまだやろうぜ。相手してあげる。ほらよ。ありがとう。よし、戻った。ねえ、カップラケ。楽しいな、おい。やった。任せといて。覚悟。ほら来いよ。さてと、腰抜けやろう。黙らせてやる。じゃあ行くぜ。よし、戻った。全力で行くよ。そいつか。ぶちかます。何？ほら来いよ。ガツンと行くぜ。身だしなみ整えていこうぜ。ほら、俺の番だな。もらった。ほら、ほら、調子が出てきたな。これで終わりだ。任せといて。はあ、行くわよ。俺もやれるぜ。ほら、せい。行くぜ。こんなのはどうだ。攻める気だ。俺の番だな。もらった。
たんじゃねえか。また強くなっちまった。いっぱいやりたい気分だぜ。俺もまだ若いね。吸収が早いのよね。また成長しちゃった。やまい、改めて頼む。俺らに手貸してくれ。蛾を通したきゃ力ずくでってのがオタクの教育方針なんだろ。その作法には従ったつもりだぜ。チッ、お前らとつるむつもりはねえが、負けは負けだ。ばあさん見つけたら
かくまうくらいはしてやる。うちの島ならよそよりマシだろ。ばあさんじゃねえ、あかねさんだ。助かるぜ。よろしく頼む、山井。ってことだ。わかりやした。下の者にも伝えてきます。喧嘩に持ち込んだ方が病が話を飲みやすいって踏んだのか。だからあんなしょうもねえ挑発を。ま、勝てればの話だったけどね。お前がそれを言うのかよ、たく。あんた、カスが一番つったね。おばちゃん。ああ、何です？答えな。あんたはカスが一番かい？ああ。なら話がある。ちょっとそこまでつらかしな。ちょっとなんだよ急に。嫌なら無理にとは言わないよ。なんだ？トミー、あれってどういうことだ？俺にわかるわけねえだろ。でも、断るわけにはいかないんじゃない？レディーからのお誘いよ。だな。それがマナってもんだ。What's with you? You seriously messing with me? やんのかこの野郎。よし。はっ。Can't take another one of those. Oh, you wanna go? I'm sure taking your time. Go. Yeah. No.
お、西島、
これだな。うまく取れたぜ。ハロー。どうしたの？おい、うん、ごめん。スコールか。これだ。うまく取れたぜ。